普段何気なく使っているものも使用されている原料によっては生産の際に多くの二酸化炭素を排出しています。日常的に使うからこそ原料を知りよく考えてから使いたいですよね。サステイナブルディベロップメントゴールズ、通称 SDGs とは、2030年までに達成すべき持続可能な開発目標。世界レベルで取り組む活動を見ていきましょう。知りたい SDGs。 世界の二酸化炭素排出量はおよそ335億トンにも上ります。最も多いのは中国で、毎年およそ90億トン以上を排出、次いでアメリカがおよそ50億トン、日本は世界で5番目に多く、全体的には減少傾向にありますが、未だ地球環境に大きな悪影響を及ぼし続けています。二酸化炭素排出量の多さは問題視されており、早急な解決が求められる中、カーボンニュートラルという考え方に注目が集まっています。カーボンニュートラルとは、温室効果ガスの排出量と吸収量を均衡させることを意味します。脱炭素社会を目指し、さまざまな取り組みが行われています。今回はそんな環境に配慮したカーボンニュートラルな素材であるものを製造・販売する SDGs な企業を取材しました。こちらは粘着テープの総合メーカー。この企業の取り組みとは、人と物、地球環境に優しい技術を通して粘着テープなどの製品を製造・販売しています。こちらの企業が製造するセロテープは、原料に木材パルプ、粘着剤は天然ゴムと松ヤニなどの天然樹脂が主成分で、巻き紙には再生紙を使用。1948年の発売当初から70年以上、一貫して植物性の原料にこだわってきました。カーボンニュートラルな素材を使用しているため、焼却時の CO2 排出量を低減でき、セロテープの製造工程でもさらなる環境負荷低減のためグリーン電力を活用しています。再生可能な生物由来の資源を使っている商品につけられるバイオマスマークの認定も受けています。そして回収した巻芯を段ボールにリサイクルして再利用。リサイクルによる利益金と支援金をマングローブの植樹・メンテナンス活動と森の雫・保全植樹活動に役立てています。脱プラスチックに貢献できるセロテープはソーシャルプロダクツアワード2020で大賞を受賞しました。これからも我々が培った技術を生かして、持続可能な社会への貢献、企業としての責任を果たしていきたいです。70年も前から地球に優しい素材で作り続けていたんですね。脱炭素社会を実現することは簡単なことではありませんが、日常用品の小さな選択一つでもその力になるかもしれませんよね。